沢村忠は日本のキックボクサー。片原流から手道三段。満州出身。本名、白羽秀樹。娘はタレントの白羽玲子。半世を描いた漫画やアニメのキックの鬼の影響により、世間からはキックの鬼と呼ばれていた。幼少より祖父から片原流から手道を習う。祖父からは中国武術も習っていた模様。幼少期には、 子役として、劇団空豆という児童劇団に入っており、将来は役者を目指していた。実際に、中学3年生の時には新東宝の新東宝スターレットに合格し、上哲也の芸名で、テレビドラマ等へ出演していたが、新東宝の倒産に伴い芸能活動休止を余儀なくされる。その後法政大学第一高等学校を卒業し、大英に入社。 大英の研修の一環として、日本大学芸術学部映画科に入学した。この頃は、俳優の道を諦め脚本家を目指していたようで、在学中に執筆した脚本が、テレビドラマで採用されたこともあるという。一方で、大学でも片柔ら流空手部に入り、在学中には全日本学生選手権で優勝。六十戦無敗であった。野口治はその実力を評価し、 キックボクシングに勧誘し、結局大学を卒業すると同時に大英を退社、野口ジムに入る。1966年4月に日本キックボクシング協会が旗揚げされ、リングネームを沢村忠として参戦。リングネームは1964年に空手道代表としてルンピニースタジアムでムエタイ選手と対戦してご勝利した中村忠に由来する。 野口は、その強さにあやかり、沢村忠と命名した。大阪府立体育館で行われたデビュー戦は、空手 VS ムエタイと銘打たれた試合で、ラークレーシー・ハーマンを 2RKO 勝利した。6月には、リキパレスで、ムエタイのルンピニー・フェザー級8位のサマン・ソー・アディソンと対戦したが、16度のダウンを奪われ25カ所以上の打撲を追い、4RKO 負けを喫した。 しかし、この敗北を機に特訓を積み、当時、YKK アワーキックボクシング中継の実況をしていた石川健が命名した真空飛び膝蹴りや飛び前蹴りを武器に、こう重ね、活躍。1973年には三冠を達成した、プロ野球の大貞春を抑え、日本プロスポーツ大賞を獲得した。この当時は1969年の、 週刊少年チャンピオン総刊号をはじめ、週刊少年マガジンなどいくつか一般雑誌の表紙を飾る人気だった。1976年7月2日に最終試合を行い、翌年の10月10日に引退式を行った。最終成績は241,232勝5敗4分であった。藤本伊佐夫との雑誌での対談等で一時期引退後、 後遺症により、精神病院に隔離、死亡したという説が出回り、沢村の活躍を知る年配者には、噂話として広まっていたといい、本人も居酒屋に行った際たまたま隣の人から、その話題になり、適当に合図を打って聞いていたというエピソードがある。梅宮達夫と結婚、スピード離婚した銀座、姫のホステス、大門節子と婚約はしたものの結婚はしなかった、ようである。 引退後は、格闘技会との関係をすべて断ち切り、自動車の修理販売業を営む傍ら、子供たちに空手を教えていた。パチンコ台販売会社、西武システムリンクの常務取締役でもあった。2021年3月26日、千葉県の病院で死去。78歳没。前年夏に血痰が出るなど体調が悪化し、療養中だったという。あまりにも試合が多く、 短いインターバル期間では足の腫れが引かないこともあった。そんな時はタいた飯をタオルにくるんで足を温めることで無理やり直していたとスポーツグラフィックナンバーのインタビューで答えている。この他、熱湯を患部にかけて間に合わせたり、額の傷が治らないうちに試合を行う際には黒いストッキングを巻いて急場をしのいでいたと語っている。キックの鬼が放映されていた頃、 試合で真空飛び膝蹴りをしたとき、あるファンから手抜きするな、とやじられたという逸話がある。アニメの真空飛び膝蹴りは高く飛ぶが、実際はそこまで飛ばないため、そう思われたのであろうと、後に本人が懐かしのアニメソングの番組の中で語っている。佐山聡氏は格闘技を好きになったのは小学生の時に沢村さんをテレビで見てから、 最初にお会いできた時にはもうびっくりしちゃって、その時にキックを教えてもらったんですが、理論がしっかりしていて驚いた。それまでいろんなキックボクシングジムでいろんなテクニックを教わり、なんでこうなるんだろう。という疑問が沢村さんに教わり、全部解決したと語っている。本人は全くアルコールを受け付けない体質であるが、仲間の付き合いで居酒屋などには赴いた。 このタタ人の運転では乗り物酔いを起こしやすく、小学校時代バスで日光に行く遠足を、いろは坂が怖くて取りやめたことがあるという。1970年代前半、日本に2台しかないシボレーコルベットの所有者だった。しかし、もう一人の所有者、大場正雄が同社運転中に事故死したため、沢村は手放した。いずれも監修である。また、水木しげるの漫画、 ポケカキーキーに登場する。ポケットモンスターのキャラクターの一種である沢村は、沢村の名を元にして付けられた。ありがとうございます。